あいつら、みんな私たちをバカにしてんのよ。チキショー、あいつらみんなぶん殴ってやりてよ。悔しいわね。学校の帰り道、私とみゆきはむしゃくしゃしていた。それというのも、この日の特活で来月の文化祭での役割や係の相談があって、私とみゆきは去年と同じように後始末の係を仰せつかったのだ。悪いのはあの優等生ずらしたゆかのやつよ。くそ。それはやっぱ今年も力持ちの川口さん、中村さんのボランティア精神にお願いしましょうよ。賛成。頑張ってくれよ。何が今年もよ。人を小バカにして。そう、何がボランティア精神よ。ああ、悔しい。みゆき、矢作神社で怒鳴ろうか。ああ。駆け下りよっか。あん。何？あんなところに家があったっけ？ほんとだ。あ、人がいるよ。人が。おばあちゃんのようね。矢作神社から降りてきたら、ちょうどばあちゃんがぶっ倒れたんだ。そりゃどうも。はい、大丈夫ですか？ああ、もうありがとうさ、ありがとうさ。よかった、びっくりしたよ。おばあちゃん、こんなに暑いのに草刈りは無理よ。それが手紙が来てたもんで。手紙？ほら、読み書きができんでな。え、役場からよ。やっぱし。
たる9月15日、あさって。そうか、敬老の日だ。あなたの90歳の長寿をお祝いして。おばあちゃん 90? すげえ、どう見ても70にしか見えないよ。村長がささやかなお祝いの品を。ばあちゃん、お祝いの品をくれるんだって。はあ、そんなことだろうと思って。草ぼうぼうではみっともねえからな。それでこの暑いのに草刈りを。お祝いなんていらねえから、草刈りの手伝いする人でも欲しいやね、本当は。ふみえ、ジャージあればね。明日部活サボってやろっか。ばあちゃん、明日学校の帰りに私たちが草刈りやってやるから。ばあちゃんはもう草刈りしなくていいから。いや、学生さんにそんなことさせちゃ。気にしない気にしない、体力だけは自信あるから。そう、頭の方は空っぽだけどね。その通り。あれあれ、ほらっとしたことにお茶も出さねえで。元気になったじゃん。ほんと、ほっとしたわ。ばあちゃん、一人なのかな。そのようね。ばあちゃん、字読めないって、本当に？嘘でしょ？恥ずかしながら、本当だ。何せ、習ったことなかったでな。だって、学校で。なんの、学校なんて、いっぺんも行ったことがなかったでな。どうして？おらたちが部落だからだ。部落？そう、おらたち部落のもんは身分が違うと言われてのう。身分？おらが生まれたところは山ん中のちっちゃな村じゃった。おばあちゃんの生い立ちはどうやらひどく差別された村で育ったらしく、かなり貧乏で、学校どころかうちの手伝いをしなければならなかったそうで、小学校2年の頃にはもう弟を背負って毎日夕方のご飯炊きと味噌汁作りを受け持っていたんだそうだ。よし。12歳になると体格が良かったので年をごまかし、缶詰工場へ勤めに出ることになったそうだ。村を出るとき、両親が言った言葉は今でも忘れられないという。いいかよね、お前には親も兄弟もない。一人ぼっちで大阪の里親に育てられたという。大阪のどこだって聞かれたら何回も引っ越してわからんと言うんだ。どんなことがあってもこの村の名を口に出すな。夢の中でも言っちゃあならん。いいな。ヨネ、おめえは丈夫だし気立てもいいから、一生懸命働けばどこででも可愛がってもらえるに。二度とここへ戻ってくるなよ。ヨネ、母ちゃん。私にはどうして自分の生まれた村の名前を口にしちゃいけないのかさっぱりわからなかった。こうして村を出た米ばあちゃんはそれからいろんな仕事に就き、九州から北海道までいろんな場所を転々として働いたそうだ。その間に結婚もし子供も5人産んだが、おじいちゃんは戦争で帰らぬ人になってしまったという。空襲が激しくなって子供たちとこの最強村に疎開したのが縁で、そのままここに住み着いたのだという。とにかく今は何一つ不自由もねえども、たった一つ悔しいことは
あっちこっちに散らばっている子供たち、雨子たち、ひ孫たちからの手紙が読めねえのが、なんともこれが、つれえよ。返事も書けねえから、電話するんだども。悔しくてよ。あれまあ、ほらとしたことがまあ、文枝ちゃん、みゆきちゃんだったね。うん、暗くなるのに、こんなに喋ってしもうて、まあ、親御さん心配するとわりに、本当にありがとうね。ばあちゃん、明日草刈りに来るからね。おばあちゃん、梨ごちそうさん。んじゃ、さよなら。私とみゆきは黙ってかけた。胸にあふれるような思いがあったが、ありすぎて言葉にならなかった。何よ、社会科嫌いなの知ってるくせに。ここここ身分？昨日米ばあちゃんが言ってた？じゃないかなと。ともかく読んでみてよ。うん。江戸時代の身分制度、武士は農民町人よりも際立って高い身分とされ、農民の不満をそらすためにさらに農民町人の下に一段と低い身分が置かれ、居住地や結婚、服装、交際などに至るまで厳しく差別された。でもさ、身分って言ったってこれ江戸時代の話だろ。あのおばあちゃんいくら90でも明治になってから生まれたはずだよ。そうだよね、どうなってんだろう。ねえみゆき、草刈り行くだろ。約束したもんね。部活どうする？先生に断ろうよ。できればやめる。でもヘチマが許すか？おお、なかなか関心だな。いいぞ、草刈りしてやれよ。部長には僕が言っとくから。ありがとうございます。でもなんで部活やめなきゃならないんだ川口？それはそのおばあちゃんが字の読み書きを教えてほしいと全然できないから。そうなんですよ。何？読み書きができない？まさか。本当ですよ。あのばあちゃん一遍も学校なんか行かなかったって。部落だから。ん？川口、今なんて言った？部落？はい。だから子供や孫から手紙来ても読めないし、返事も書けないって、うおーって泣いてました。ちょっと待てよ。中村、お前も聞いたのか？はい。それって社会科に出てる身分制度と関係あるんじゃないかってみゆきと話してたんです。そうか。先生、身分制度ってまだあるんですか？明治の初めに出された解放令で身分制度そのものはなくなったんだけど、現実にはな。おばあちゃんのような人がいる。そういうことだ。よし、わかった。お前たち、そのおばあちゃんに学校の帰りによって読み書きを教えてやるってわけだな。はい。そうか、中村川口両先生ってわけだ。先生はないですよ。いやいや、立派な先生じゃないか。頑張れよ。部長の方へは僕がうまく言っておく。よろしくお願いいたします。ああ、そうだ、ちょっと待て。これは僕からそのおばあちゃんへの贈り物だ。うわぁ、おばあちゃん喜ぶわ、きっと。ばあちゃん、草刈りに来たよ。おばあちゃん、
い、まあ本当に、これどうもどうも。さあ始めよう。オッケー。頭悪いけど、一応読み書きできてよかったね。そうね、学校に行けなかった米ばあちゃんの悔しい気持ち、わかるな。みゆき、おばあちゃんの先生、マジでやってみようか。バカ、私たちにできるかよ、先生なんて。だって、一年生に教えるようなもんじゃん。そっか、そういえばそうだね。それに部活ないしね。それじゃあ川口先生、もう一頑張りいたしましょう。照れちゃうなあ、もう。どうかな、湯加減。ちょうどいいよ。おばあちゃん、今度私たち毎日のように読み書きを教えに来るから。そう、ばあちゃん毎日来るから。本当かい、嬉しかったの。夢みたいじゃ。それにこの本、まあ、ありがとうって、ありがとうって。そうか、そんなに喜んでくれたのか。それはよかった。おばあちゃん、先生の方に頬ずるして泣いていました。じーんと来ちゃいました。そうか。おい、涼先生、おばあちゃんの勉強しっかり頼むよ。はい。あ、中村さん、川口さん。ん？ちょっとこれ運ぶの手伝って。ダメ、大事な大事なボランティアに行くんだ。ん？そうさ、90のおばあちゃんを助けにね。そんな軽いベニヤ、お前さんでも持てるだろ。バイバイ。見た？あのびっくりしたゆかの顔。ああ、せいせいした。あれ、負けおじゃない？ああ、あの負けお。北川市の二中から転校してきた加藤負けおくんだ。まあ、何でも親切にして仲良くやるようにな。それじゃ。よ、待ってました。カトンボ負けをよ、みんなでうまいよ。負けをって誰が話しかけても喋らないんだよね。知ってる？あいつさ、前の学校でいじめにあって、学校に行かないで自分の部屋に閉じこもっていたんだって。それで喋らないのか、負けを。うちの近くのおばさん家から通ってるんだよ。話したことあんの？ないない。うん、加藤くん、
何してんの？セミの抜け殻じゃない。そんなもん珍しいの？そんなもんいくらでもあるよ。カナカナの抜け殻の方がずっと綺麗だよ。カナカナ？ラケオンが喋った。イグラシゼミのことよ。加藤くん欲しい？うん、僕欲しい。よし来た、ふみえ。うん。カバンここに置いとくから。はーい、一丁上がりっと。はい、カナカナの抜け殻。これがカナカナ、綺麗だよ、ほんと。はーい、お待ち。じゃーん。すごい、二つも。ねえ、加藤くん、私たちこれから90歳のおばあちゃん家に飲みかけを教えに行くんだけど、一緒に行ってみない？あ、いや、僕は。加藤くんって前にいた学校でいじめに遭ってたんだってね。いや、それは。行こっか。うん。加藤くんはどんないじめに遭ったかは知らないけど、これから行く米ばあちゃんに比べたら。そりゃもう比べ物にならんわ。わざと突っぱねてやったのが良かったのか、それとも米ばあちゃんに興味を持ったからか、マケオが私たちについてきたので、学校にも行けなかった米ばあちゃんの身の上話をしてやると、無口のマケオがぽつりぽつりと前の学校であったいじめの話を喋り始めた。僕のクラスに足が悪い女の子がいて、歩くとき状態が揺れるんだよね。それを男子たちが笑うというか、バカにして生やすんだ。アヒルの行列、ガーガーガー。アヒルの行列、ガーガーガー。アヒルの行列、ガーガーガー。ひどいだろう。でもね、その足の悪い子、鈴木さんって言うんだけど、勉強ができて、おまけに、すごい美人なんだ。正直に言うと、僕は好きだったのかもしれない。だからあんなに、カッカしたのかも。なんか、あったのね。僕のクラスに顔を見ただけでもムカつくやつがいた。男子で一番成績のいい、テストなんかいつも100点取るやつでさ、それでいて冷たいっていうか蛇みたいな目をしたやつでさ、ある日そいつが、大丈夫ですか鈴木さん。さ、おい加藤さんよ、もっとしっかり抱きつけよ。何？貴様、謝れよ山田。さあ、お前が転ばしたんじゃないか、鈴木さんを起こしてやれよ。うるせえこの野郎。早く、早く、この野郎、バカ野郎。あの時、僕はどうしてあんな力が出たのか、あれだけ大暴れして戦えたのか、不思議なくらいなんだよ。ようやった、ようやった。弱い者を助けてこそ男さ。偉かった、偉かった。
でも、いじめはだんだんエスカレートしていった。ある日の4時間目が体育で、僕が遅れて教室へ帰ると、山田と取り巻きたちが鈴木さんの机を囲むようにして何かやっていたんだ。女子は着替えてくるのでまだ誰もいなかった。やつらは僕を見ると慌てた様子でさっと自分の席へ散った。僕にはピーンときた。鈴木さんの牛乳に何か細工したなって。あの、日中では給食はないけど牛乳が毎日出るんだ。どんな悪さをしたんだろうと思った時、取り巻きの一人がくしゃくしゃに丸めた紙切れをポンとゴミ箱に投げたんだ。僕は勇気を出してゴミ箱からその紙切れを拾った。そしてそれを広げてみると、字は書いてなかったが黒い粉が少し。そうなんだ、奴らは鉛筆の芯を削った粉を鈴木さんの牛乳に入れ、何食わぬ顔でまた蓋をしたんだ。どうしよう、僕は迷った。時間がない、すぐに女子たちが入ってくる。早く、とっさに僕は自分の牛乳を取り、鈴木さんの牛乳と取り替えた。あの時はもう夢中だった。それですぐに女子たちも席について牛乳を飲み始めていた。僕は鉛筆の粉の入った牛乳を前に深呼吸した。奴らの気配で気づいたのか、男子も女子も息を詰めて、僕が牛乳を飲むかどうか注目してるのがよくわかった。僕は一気に飲んだ。だけど喉が、僕の気持ちに反して喉がぴったりと閉じちゃって落ちていかなかった。次の瞬間、僕はビューと牛乳を吐いた。何すんだよ。そしてそれっきり日中のあの教室へは行かなかった。行こうとしても吐き気がして、どうしてもダメだった。わかるよ、わかる。加藤君、大変だったんだ。それで、その女の子はどうなさったかいな。電話をくれました。鈴木さんも後で事情がわかったらしく、私のためにすみませんって。そして、転校するって。そうか、その手があったと思って、僕もここに転校してきたってわけなんです。喉に使えてたものが一気に取れてすっきりしちゃった。ありがとう、おばあちゃん。ありがとう、中村さん、川口さん。いやあ、誰なんて。驚いたわ、無口の加藤くんがこんなに喋るなんて。いや、自分でもびっくりしてるんです。よかった、よかった。マケオが私たちと一緒に米ばあちゃんの先生をしてくれることになった。それにしても今日のマケオにはどぎもを抜かれた。皆さん、すみませんでした。僕、前の学校でいじめにあって人間不信になっていましたが、このクラスの中村さんと川口さんのおかげでもう治りましたので、よろしくね。それにしてもマケオの変わりようは同じ人間とは思えないような変わりようだった。
おまけに負けおはおばさんに相談してきたとかで、いろは文字まで用意してきたのだった。これには私もみゆきも驚いてしまった。おばあちゃん、いろは文字なら耳にしてますよね。ああ、学校さ行かんかったが、いろはとくくだけは暗記させられたでんな。それじゃあおばあちゃん、右の方からいろはにほへとって順番に書いてありますから、この字を読みながら書き写す練習から始めましょうか。はい、マキオ先生。先生はないよ、おばあちゃん。いやいや、教えてくれるんじゃから。先生は先生じゃよ。の、ふみえ先生。やだ。の、みゆき先生。やだ、先生だなんて。どうしよう。ああ、今まで生きてきた中で一番幸せ。いろはにほへとちりぬるを90年生きて字を習った90年たって字を習ったさよなら愛それにしても、ヨネばあちゃんの頑張りはすごい。ひらがなもカタカナも覚えて、今は漢字に挑戦している。私とみゆきで始めたヨネばあちゃんへの読み書きボランティアは、もっぱら加藤くんが引き受けてくれてるので、私とみゆきは自分の勉強をする羽目になってしまった。何しろ勉強なんてしたこともなかったから、自分でも驚いている。文化祭が終わって、私たち後始末の係の出番となったが、今年は加藤くんの協力で難なく済ますことができた。楽しい時間は短く感じるというが、この2学期は早かったように思う。12月25日、冬休みに入った。加藤くんは北川市の実家で正月を迎えるんだと言って帰ったので、私とみゆきだけで来てみたら、おばあちゃんは寝ていた。何日と風邪見てで、すぐ治るに。ああ、おばあちゃん寝ててよ。それよりばあちゃん、ご飯食べた？欲しくなかったでな。そりゃダメだ。食べなきゃ治らんよ。よーし、私たちが美味しいもの作ってやるから、待ってて。とんでもねえ。私とみゆきは台所でおばあちゃんの好きだという煮しめを作った。何度も作り方を質問しながら半分遊び気分で作った。
め。食べ終わってまだ少し眠いというので寝てもらい、私たちは帰った。翌日、やはり気がかりで来てみた。おばあちゃん、どう？元気になった？おお。ああ、これがおっかの先生か。なるほど、めんこい娘さんだ。ああ、さあさあ、上がってくれ、上がってくれ。はい。いやあ、おっかがごつ世話になったっての。昨日な、やっぱしちっと心細うって電話したのよ。そしたらすぐ飛んできてくれたわ。なんだって90だもんな。なんぼここへ行ったって、そろそろオラたちのとこに来てもらいてって話してたとこだ。なんのなんの。オラまだまだ元気だで。あ、ともかくおか。暮れに兄弟みんなここに集まって決めるからな。あ、そうそう。これこれ、これにはびっくり予定した。信じらんねえかったさ。お母からの手紙だなんてよ。サンドサンド、きつんと食べていますか？これ、そうだな、下手な手紙、先生に見せるでね。酒はほどほどに。酒てじゃおめえ、漢字だもん。俺、63になって、初めて、お母からの手紙を、こら、よいち、なぐねね。娘さんがたまげるでねが。うれしかったでな。このおっかの手紙、これもみんな、先生方のおかげです。ありがとう。ありがとう。いえ、とんでもねえ。あたしたち、何にも。帰り道、なんとなく寂しかった。心の中にも雪が降っているようだった。もうすぐばあちゃんともお別れか。4ヶ月、あっという間だったな。私たち、なんか変わったよね。うん。ボランティアされたの、私たちだったんじゃない？かもね。へんてこなボランティア。ヨネばあちゃんが死んだと聞いたのは1月2日の朝だった。え、本当？ああ、黒い服を着た人がいっぱい出入りして、そこへ霊柩車が入っていった。そっか。お証拠どうしよう。どうしようったって親戚でも何でもないしな。そうだよな。1月7日、明日から3学期という日、陽一おじさんから電話で私とみゆきに呼び出しがあった。おばあちゃんは大晦日に集まった子供や孫たち20人近くと機嫌よく相手をして休んだのが最後で、いつ息を引き取ったのかわからなかったそうだ。残った家屋敷は村に寄付して、陽一おじさんは明日仏壇を持って帰るという。おめえ様方に来てもろたのは、牧雄先生にも来てもらいたかったども、どうしても見てもらいてえもんがあってな。どうぞ開けてくだせ。90歳の祝いに役場からもらったもののようです。手紙が入ってるわ。ありがたやありがたや、人から本をいただいたの生まれて初めて。先生様、これで一杯飲んでください。藤田先生にだ。用意してたんだ、いつ何があってもいいようにな。さあ、見てやってくれ。オラのお稽古？裏も見てくだされ。
ふみ先生、みゆき先生、まきお先生、おら一生懸命稽古するよ、字覚えるよ、死んでからでもいいから褒めてください。とにかくその紙袋の中を見てやってくだされ。中を これみんなばあちゃんが、すげえなおばあちゃん、こんなものにまで。参ったなおばあちゃんには。夜もやってたんだおばあちゃんは。かなわないよおばあちゃんにはおばあちゃん おめえの先生たち泣き泣き褒めてるぜ。お母のことよ聞こえるか見えるかよ、褒めてるぞ。私とみゆきは藤田先生におばあちゃんの遺品を渡した。そうか、おばあちゃん亡くなったのか。学校が終わってから加藤君を誘って米ばあちゃんの家を見下ろせる山におばあちゃんが書き取りに使った膨大な紙くずを埋葬した。ありがたい、ありがたい。